はい、皆さんこんにちは。今日はお母さんと一緒の眉毛の歌についてですね。作詞は高田さん、作曲は滝野さんとなっていますね。この曲では変顔をたくさん見れますよね。最近ではあずきお姉さんがとても頑張ってるような気がするんですよね。まだまだカズムお兄さんは可愛さというかかっこよさが残っている気がするんですよね。もっと弾けてくれるととても盛り上がるのになぁと少し思ったりしまいますね。はい、今日はお母さんと一緒の眉毛の歌についてでした。次の動画を楽しみにしていてくださいね。